はい、こんにちは、ゆびです。コンテナ果樹のスモモが、ととですね、花咲きましたよ。見てください。ハリウッドですね、ハリウッドが、2輪かな、3輪かな、咲きましたね。お隣のこのソルダムはまだつぼみの状態ね。こんな感じでまだまだね、これから咲いていくって感じなんですけど、ちょっとね、まだこの木の大きさで実ならせるってちょっと負担がかかると思うんですよ。ただなんかせっかくね、こう花が咲いて花粉があるわけですよね。本当はつぼみの状態で花粉取るのが一番いいんですけど、まだこの状態でも花粉あるんで、この花粉使ってこっちのソルダムが花咲いた時にちょっと受粉作業してみたいなと思います。こう花が咲いちゃってると基本薬がね、なくなってる可能性あるんですけれども、こう先端にね、黄色い粒々がついてますよね。これが薬で、これがついてればまだ花粉取れますんで、これちょっと今早速取ってみたいと思います。はい、まあ取るっつっても普通にプチってね、よいしょ、はい、こんな感じで取ったりね、よいしょ、はい、こんな感じで取ります。あ、そっち側にもありますね。そっちも取るか。うん、まだ花粉ついてますね、薬残ってますね。ここにもありますね、よいしょ、4つ取れました、ね、隣にあった、ソルダムのつぼみくらい、花のつぼみくらいだったらいい感じに受粉できるんじゃないかなと思いますので、これをじゃあまずちょっと薬取って、解約作業してみますね。本来だったら開花してるやつよりも風船状のつぼみ、開花直前のやつを取って、で花びらをねこう剥がすと、こう薬がねしっかり残ってますんで、本当は風船状開花のものを取った方がいいかなと思います。でご家庭用でやる場合、ちょっと僕考えたんですけど、ひとまずこう花粉が分かりやすいようにこの黒の折り紙を準備します。で、あとピンセットを使います。まあ、どういうことをするかって言ったら、この先端のこのついてる薬をピンセットでこう取って、でここにね置いていくっていう、そういう作戦をしてみたいなと思います。まあ、こんなことをやるの僕はやったことないんで、成功するかどうかわかんないですけど、よし、やりますよ。いやあっはははは、1個取れました、1個取れた。これ怖いな。あ、これあれだな、かしごと取れたな。あれですね、この薬をつまんじゃうと薬潰しちゃうんじゃないかな。あ、でもそうでもないか、あんま潰れないか。うわ、これ大変だぞ。下から上にこうやって、あんまり挟まずに、あ、飛んだ、どこ行った。いや、大事な薬が、あれどこ行った。下からやるとちょっとあれですね、飛んじゃうから、やっぱあれか、ちゃんとつままないとダメだな。うわ、これおー、よしおー、いいんじゃない。よしそうですね、なんか優しく下から上にとこう、あんまりつままずに、ちょっとね隙間開けて、シューっていう方がなんか良さげですね、これね。はい、一つの花からこんだけ取れました。よし、続けて、これもやるぞ。これあれかな、手でもいけるかな。あ、手でいいじゃん。あ、手でいいわ。こんな感じで今取れましたけど、はい、まあこんな感じで、取れました。一応ね、この糸があるとあんまなんか発芽率が良くないとか言われてるんですけど、なんかそんなことないと思うんですけどね。一応なんかちょっと邪魔なんで取ります。こんな感じで花粉取れました。じゃあこれを、どうするかといったら、直射日光の当たらない場所で、2日間置きます。まあ、気温としてはね20度ぐらいでゆっくりね、解約させるっていうのがなんか基本みたいなんですけど、ホットカーペットにねこう乗せてやる方もいらっしゃるんですけど、ホットカーペットない方向けもね考えて自然解約してみたいと思います。
じゃあちょっとここにね、そっと置いておきましょう。はい、恋愛所に置いて2日間ですね、置いたやつですね、まあ、こんな感じで一見なんかあんま変わってないかのように見えるんですけど、これちょっと触ってみると結構細かい花粉粉がついてるんですよね。粉がこういうふうにこう指先につくような感じになってて、これで薬がね、ちゃんと開いたっていう証拠になるんで、はい、これで解約作業は OK ということで、でまだソルダムの花開いてないんで、これは、冷蔵庫の中にちょっとこれしまっとこうかなと思います。ただちょっと折りたたんどこうかなっていう感じですね。こんな感じで、飛ばないようにっていう感じで、もうただただちょっとこんな感じで折って、で冷蔵庫に入れとっています。よいしょ、花粉の瓶ですね、めっちゃ入ってます。ここに、はい、ここに置きます。はい、ハリウッドのつぼみ取ってから、3日後、4日後ぐらいかな、ソルダムも花が咲きました。じゃあこの花にちょっと受粉していきたいと思います。よいしょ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 、おお、ハズに乗っちゃってますけど、はい、ちゃんと花粉あります。ここもねちょっとうっすら花粉のね粉が見えてるかと思います。で何を使って受粉しようかなって思ったんですけど、これですね、綿棒を使ってみたいと思います。この綿棒をそのまま擦りつけてこうやってもいいと思うんですけど、なんかちょっとあれかな、なんかケバケバみたいな感じにした方がなんかいいのかなって今思ったんで、なんかこんな感じで、よいしょっと、こんな感じでちょっとちぎるというか、ちぎるというか、こうした方がいいのかな、くにゃくにゃにすると、お、ケバケバ感が出ますね。おお、なんかいい感じですね。なんか程よいケバケバ感、そうですね、こんぐらいにして、でこの先端で花粉をシャシャシャっとこう触ってみたいと思いますね。シャシャシャっとね、シャシャシャっと黄色くなりましたこれで花粉ついたってことで、じゃあちょっとやってみましょうね、受粉してみましょうね。シャシャシャっと真ん中のね、めしべにくっつけばいいんで、あ、これはあれですね、綿棒の綿が花にくっつくな、これでどうかな、つくかな、初めてこんなことやってみるけど、これでついたらいいな。はい、こんなところでしょうかね。まあ、まだねこの2年目っていうんですか、植えてから2年目のこの木に実ならせるっていうのはちょっと負担大きいと思うんで、あんまならせたくはないんですけど、てかあんま、もしかしてならないかもしれないんですけど、生理落下しちゃってね。だけどね、ちょっと物は試しでこれでもなるかどうかちょっと見てみたいと思います。はい、終わります。